皆さんこんにちは。 RWS ドリブル塾鹿児島支部代表のリュウコーチです。本日はこの〇〇覚えるだけで劇的に足が速くなるっていうドリブルをご紹介したいと思います。で、結論から先に言わせていただくと、〇〇っていうのはステップです。ステップっていうのは足を地面についてから離すことをステップって言います。で、このステップが普通の子と何が違うのかっていうのをスクールを通して分かりやすく解説しているので、動画の方を最後までご視聴いただければと思います。やっぱりサッカーやってて、うちの子足が遅いんですよとかっていう悩みをすごくいただくんですけど、足が遅いっていうのは足が速い人と比べてステップの踏み方が違うだけなので、そのステップを改善する、足が速い人と同じにするだけで足の速さっていうのはまるで変わってきます。なのでぜひこの動画を見て足のステップを覚えて、自分のやっぱりサッカーの足の回転、足の速さっていうのを速くしていただければと思います。では動画の方早速映像いってみましょう。レッツゴー。見て、今日この2022年の一発目の練習、なんかやばそうじゃない？ウェバ君、こんな練習やったことある？ないよ。あるわけないじゃん。こいつ今回初めてやるんだから。OK？ で、何するかっていうと、ドリブルしてって、ドリブルしてって。大事なんだけど、これさ、みんながいつもやってるやつさ、ちょんちょん動きながら1、2、こういうじゃん。でもこいつさ、これわざと止めてるの分かった？ドリブルしていって止めてからリバース、こういうロールで相手に向けて、これはすごくない？ OK？ 小指でボールを止めたら、こっからステップ踏んでロール。左利きの選手は最初スタートするときにロールから始めて止める、ダブルタッチ、小指小指止める、ステップ踏んでロール。やり方分かった？ OK？ さっき自分が並んでた列ある。でもあっち低学年、こっち高学年だったから、ごちゃ混ぜてたよ、ごちゃ混ぜ、あんまりやったことない。 OK？ で、やり方分かってる人は分かんない人に教えて、これが強くなる秘訣、誰かのために聞きましょう。 OK ですか？いくぞいくぞ、盛り上げるぞ。うまい。はい、いかがでしたでしょうか。スクール映像を通して足の回転、足が速くなるステップの仕方っていうのをお伝えしていきました。マジでこれ足速くなりますね。やっぱり足が速い人と遅い人のやっぱ違いっていうのは、足のステップのつき方が違うだけで、これをやっぱ覚えるだけで足の速さっていうのは全然変わってきます。なのでぜひこの動画を通して練習してみてください。で、今 RWS ドリブル塾、惜しいことに3万6000人なんですよね、現在チャンネル登録者が。で、今現在、スモールゴールとして4万人を目指してます。4万人チャンネル登録者。
本気でスクール映像を通してこの動画がいいなと思ったらコメントください、高評価もください。マジでチャンネル登録者4万人目指してるので、皆さんご協力のほどよろしくお願いいたします。はい、では今 RWS ドリブル塾チャンネル登録または公式 LINE を追加していただくと、サッカーが上手くなる動画を14個プレゼントさせていただいておりますので、皆さんそちらの方もゲットよろしくお願いいたします。ではまた皆さん次回の動画で会いましょう。バイバイ。